裾野市の富士サファリパークで羊の仲間のムフロンの赤ちゃんが次々と誕生し、来園者の人気者となっています。お母さんの横で可愛い姿を見せてくれるのが、地中海沿岸部の岩場に生息するという羊の仲間のムフロンの赤ちゃんです。裾野市の富士サファリパークでは先月から今月にかけて8頭のムフロンの赤ちゃんが生まれました。赤ちゃんは体長およそ30センチ、体重は2キロから3キロほどととても小さく、お母さんのおっぱいを飲んだり後ろを追いかけたりする姿が可愛らしいと評判です。富士サファリパークによりますと、このムフロンの赤ちゃん、普段は岩場の影に隠れていることが多いそうです。